22日水曜日の GMT 時5時時点の週通貨の動きをこのビデオにてチェックしましょう。オーストラリアドルが円に対し 0.8% 上昇し、本日最も変動した通貨ペアとなっています。主要米国株式の上昇が記録されたことを受け、オーストラリアドルがトップで、ニュージーランドドルがそのわずか下です。ZEW 景況感指数が増加を見せたため、スイスフランがユーロ圏消費者信頼感指数マイナス7から変動しなかったユーロの近くに位置しています。国民投票の結果を目前に控えているポンドが 0.15% 下です。小売売上高が良い結果を見せたものの、カナダドルが資源国産通貨の中で最も下です。住宅価格指数が上昇したものの予想を下回った米ドルが最後の日本円のわずか上です。1週間単位で見ますと、ポンド、米ドルがプラス 3.89% と最も上昇した通貨ペアとなっており、反対に最も下落したのはユーロポンドでマイナス 3% 以上です。1ヶ月単位で見ると、ニュージーランドドル、米ドルがプラス 6% 以上と最も買われており、反対に最も売られているのはユーロ、ニュージーランドドルでマイナス 4.83% です。6月22日水曜日の週通貨ボラティリティ推移は以上です。次回のビデオにてまたお会いしましょう。